どうも、沢田です。すごいですね。なんか僕も東南アジア一周していろいろ見たけど、こういうのちょっと初めてですね。とりあえずゴールドコースト、あとは次ブリスベンですね。楽しみにしています。というわけで、ゴールドコーストに到着しました。あ、すごい、なんか放水してるシャワーが。すごいな。すごい、すごい。おー、雨が降ってた。画面が、びしょ濡れだ。ここからちょっと、ゴールドコーストのね、空港の中入ってきます。でも、これ重さをね、測れる。ウェイトスケールでちょっと、はい、試したんですけど、6.8 キロです。一応2つカバンですね。こっちのカバンと2つで、はい。だから本当にギチギチにギリギリ詰めました。まあ、多分 7.2 とか4ぐらいでは問題ないと思うんですけど、それが8キロぐらい行っちゃうとちょっとダメなんで、まあね、ちょっとね、なんとかパッキングしましたけど、まあ、個人的には7キロでってのはちょっと、かなり荷物少ないと思うんで、なんか、プラスで10キロとか、ちょっと余裕を持った方がいいです。僕ちょっと今回、服着込んだりして、ちょっとギチギチ、かなり限界だったんで、おすすめは嫌いです。ね、街の景色もちょっと、歩いて楽しみたいなと思います。ちょっと空港出て、今ちょっと外歩いてるんですけども、これね、植物の感じが、ケアンズとは違いますね。ゴールドコーストは、まあもっと内陸のっていうか、まあオーストラリアらしいですかね。まだ冬のね、装いが残ってるなっていうふうに個人的には感じました。To the Gold Coast! ちょっと道路沿いから外れて、ビーチの方に行こうと思います。はい、海が、はい、見えてきました。で、もう下の砂なんですけど、すごいですよ、これ。サラサラです。そうですね、海、とっても綺麗です。あと、向こうにある街が、グーパンバッカだったかな、違う町で、こっちの左手にある方がゴールドコーストですね。今回はね、そこまでね、はい、行きます。で、ビーチの近くには、ワンちゃん用の水のやつと、あとシャワーですね。往復出てくるのと、あと、ここの水道ですね。これがあるんで、はい。はい。道も広くて、歩行者もね、ちゃんと溶けてくれますし、車とかも通んないんで、ここほんといいですね。これ下、わかりますかね、これ。すごい綺麗で、反射してるんですよ、少し。まあ、ウィーン旅行とかみたいな、あんな感じで綺麗じゃないんですけど、でも、すごいですよね。上の方に登ってる人がいるんですけど、ちょっとね、あれマジで危ないんで、真似するのはお勧めしないですね。ちょうどね、入り江のとこまで来たんですけども、ここはね、波がとっても穏やかなんで、入るには良さそうです。現に泳いでる。ただ見ますし、結構ビーチ沿いはかなり波強いんで、こういうとこでね、泳ぐのがいいかなと思います。この街からね、すぐ近くのに、こんなね、綺麗な海があるって、水があるってすごい驚きです。で、こちらの中に入れて実際確認できます。どうでしょう、こんな感じですか。とっても綺麗です。あ、ちょっとね、ここのエリアいいですね。この入り江の近く、波がとっても穏やかで、かつ、水も綺麗で、これね、いいですね。どうしても、ゴールドコーストって言ったら海辺の方ばっかり注目されがちなんですけど、ここの入り江、かなりいいです。ここは、ちょっと、あんまりちょっと予想しなかったんですけど、こんなにいいとは思いもしませんでした。今では案内遠かったゴールドコーストの街が、なんか結構近づいてきましたね。ここも綺麗ですね。もしお子さん連れの方とかいたら、海よりもこの、入り江のとこは、本当におすすめします。全然流れもね、速くないですし、浅瀬ですし、いいなと思います。いいと思います。どんどん街が近づいてきましたね。それに伴って、人も増えてきたし、建物も増えてきたし。すごい綺麗ですね。これちょっとね、高台みたいになってるところなんですけども、こちらの方の街が、はい、見渡せます。もう結構歩いてきたんですけども、もう結構近くまで来ましたね。あと、少し歩いてるのを到着していきます。来て思ったんですけど、最初来た頃、まあ、時間が経ってるっていうのもあると思うんですけど、波が明らかに
強くなってきましたね。あのゴールドコースト市街に近づけるほど、そう、風によってあの砂がね、なみなみっていう形の、はい、綺麗な模様になってます。最初来たところからもうコースでもうほぼね近くまで来ましたね。もうちょっとね歩き疲れました。あとは到着して終了です。すごいですね、建築すごい高層ビル。まあでもビルはあるとは言っても、まあ、一部のところだけですね、うん、全体にバーッとたくさんあるわけじゃないんで。やっとね、ビル街とかがね増えてきましたね。もうすぐですね、ビューポイントの方まで。だからもうちょっと歩いていけば、そろそろ到着です。まあ、ちょっとね、疲れました。すごいですね、砂丘になってます。すごい綺麗。あ、で、建物がね、もう結構近づいてきました。まあ、サーファーズパラダイスまで、まあ、あとちょっとです。歩いてきちゃいましたね。自分でも途中で、ね、なんかバスでも乗ろうかなと思ったけど、まあ、砂浜も柔らかいし平地が多かったんで、なんとか休みやすに、歩いていきました。はい、あちらがですね、ビューポイントになりますね。ただ あちらにも高いビルあるんですけども、うん、すごい49階建てだったかな。結構高層ビルですよね、うん、これ自体は、まあ、一応高いっちゃ高いんですけど、その海沿いの中にドンってあるからすごいなって感じですね。素晴らしい。終着地点のね、サファーズパラダイスのこの看板のところに来ました。ちょっとね、バッテリーがちょっと心もとないんで、これを最後にね、動画を撮影終わろうと思います。はい、今回ちょっとね、ちょっと30キロほどちょっと歩いてちょっと疲れ果てちゃったんですけども、皆さんどう伝わりましたでしょうか。ということでね、今回の動画は以上になります。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録といいねボタンを押していただければ嬉しいです。ちょっとね、これからね、ホテル戻って、ホテル行って、はい、またちょっとね、動画編集していきます。